20万以下ぐらいのところは多かったですけど、ご覧のように、ニュージーランドとかカナダ、オーストラリアのメインとかバンクが入ってますけど、実はマルタっていうのはですね、ヨーロッパの中でも比較的物価が安いということで、まだあんまり世間一般では知られてないんですけど、非常に最近ではロングステイ先として人気があります。実はマルタはですね、ヨーロッパの中でも英語圏として有名でですね、最近は各地域からそこに英語の留学をしていってる方が非常に多くなっています。でその情報が最近日本でも流行りましてですね、マルタでの海外留学というのが本当に今人気です。で非常に治安もいいですし、物価も安いというところがまたその輪をかけてですね、人気を高めているというところですね。でいずれにしろニュージーランドとかカナダとか、特にカナダはですね、最近バンクーバーはご存知の方もいらっしゃると思いますけど、中国人の移民の方々含めてたくさん中国人が行かれましてですね、ここの金額よりもはるかにまだ高くなってきてます。ですから現地にいらっしゃる方でですね、バンクーバー離れないというような方もいらっしゃるぐらいで、そのぐらい物価が上がってきている。そういったところを含めてですね、皆さんぜひ行かれる場所、また目的っていうものをよく皆さんで検討していただきたいというところでございます。で次にご紹介するのは、長期滞在施設の変化ということでございますが、ここに書いてあることはですね、読んでいただきたらお分かりですけど、いろんなロングステイの方法があります。本当に安く上げていきたいということでいくと、今最近サイトでも有名になりましたので Airbnb という、こういったそのサイト、こちらなんかは本当に今でいう日本でいう民泊方式と同じで、いろんな方々がアパートメントとか家を借りてそこで滞在するという形ですけど、ここは本当に自分の皆さんに合う、ものを選べるというところございますけど、価格帯も非常に広いです。それ以外には例えばロケーションレンタルというのも一つ安いものに入ります。さらにもう少しレベルを上げたいなという方々は、ここに書いてあります3番目のサービスアパートメントとかコンドミニアム、こういったところを選んでいただくということになりますね。でやはり最も料金、費用がやっぱりかさむのは長期滞在型ホテル。こちらの方も国によって違いますけど、実際ホテル型になりますと若干やっぱり他のところと比べると料金が高くなる。ただ快適性とか、例えばその周りの環境ということを考えたときに、この長期滞在型ホテルを選ばれる方ももちろんいらっしゃいます。ですからこれも皆様方の、選択の幅の中でいろいろと考えていただければいいんじゃないかなというふうに思います。今までいろいろと情報をお話しさせていただいていますけど、今日私が申し上げたところのまとめを簡単になります。ロングステイのトレンドとしては板金ランド、そしてどうしても長いこと長期滞在したい場合はビザの要件を必ず調べてくださいということですね。で実際は1年とか2年3年というタームよりも3ヶ月未満でこういったところに集中しているという。あと予算的にもですね、15万から19万ぐらいが最高価格帯と。ですから20万以下で選ぼうと思えばいくらでもロングステイができる、1ヶ月間できるということを、覚えておいていただければなというふうに思います。ではですね、今までそのライフスタイルの潮流から最新情報ということでお話しさせていただいてますけど、これからはちょっと実際そのロングステイをする上で実現に向けてのですね、手法をちょっともう一回ここで整理してさせていただきたいなというふうに思います。まず最初にですね、ちょっと会場の皆さんにチェックしていただきたいわけですが、こっちから1から10の項目、こちらの方を見ていただいてですね、自分がチェックしていただいたときに、大体いくつぐらい、丸がつくのかというところをですね、自分なりにちょっとチェックしていただきたいと思います。英語の話とかインターネットとか、いろいろと、10項目を出しておりますけど、こちらの中で該当する部分、自分なりに、掲載していただければですね、いいんじゃないかなと思います。ちょっと会場の皆さん方にですね、ちょっとお聞きしたいんですけど、この項目を見てですね、7つ以上、該当するという方、会場にいらっしゃいますか？もしあれで
です。あ、すごいですね。まあ7つ以上ある方についてはですね、もう本当エンジョイロングステイということで、ぜひロングステイを楽しんでいただきたいなと、いうふうに思います。でちなみに5つ未満の方っていらっしゃいますか？いらっしゃらないですね。どうですか？じゃあ2つ未満ということないですか？わかりました。大体じゃあその7つ以上ぐらいの皆さんレベルがあるということで、もう私どもも非常に安心しましたけど、例えばここのテキストリストの中で2つぐらいしかですね該当する項目がないというような方々についてはですね、まずはやっぱり長期滞在ではなくて短期滞在から始めていただきたいと思います。で短期滞在で、経験を積んだ上でロングステイに入っていくというのが成功のもとだと思います。で5つ未満の方々っていうのはどういうことかというと、もう少しやはりしっかりとその情報をやっぱり集めた上で、その上で体験のツアーなんかを変えられて経験を積むと、結構楽しいお店ができるんじゃないかなというふうに思いますね。でここに出ておりますのは夢の来たら生活の要件ということですが、不安要素、先ほど申し上げた医療の問題、そしてまた言葉の問題、治安の問題、いろいろございます。で、もう一つは重要なことはその矢印で出ております。まず自分が本当に何やりたいか。もう60、70になったから少しちょっと海外にゆっくりしようかということで、ポッと飛び込んでどっかの国に行ってしまいまして失敗された方もいっぱいいらっしゃいます。ですからぜひ自分が何をしてここでしたいのか。結構日本でも家の中でずっとゆっくりされている方が、例えば海外でのんびりするということで成功している方もいらっしゃいます。一方で本当に活発な方で、目的を間違えてですね、そこの国に行ってしまった方に失敗した例もいろいろと私の情報を取っております。そういう意味からすると何をまずしたいかということを決めていただいて、この上で情報収集、それでもう一つ一番大事なのはやっぱり現地視察ですね。やっぱり現実のものと、夢の違いというのを体験ツアーみたいなものをいろいろと用意されてますから、そこを経験していただくのが一番いいんじゃないかなというふうに思います。ぜひその何をしたいかということをですね明確にしていただきたいなということですね。でここからはちょっとその不安要素でありますところのサポートの方でちょっともう少しお時間を頂戴したいと思いますが、まず言葉についてなんですけど、今人気先であるロングステイ先というところについて言えども、なかなかそのやっぱりどこ行っても日本語が通じるということはまずございません。そういった意味においてここにも書いてありますけど、本当にある程度言葉が通じるところって本当限られています。そういう意味においてはぜひこの機会に英語というものをしっかりもう一回勉強し直してみるとか、お友達を作るとか、英語で交流できるような環境に自分が入りながらですね、ぜひしていただきたいなというふうに思います。例えばよく言われている和製英語なんてございますよね。例えばよく日本人がホテルに行くとフロントはどこだと、フロントどこだって言って、Where is front なんて言って歌ってわからないわけですね。これ実はフロントっていうのは、海外なんかではリセプションって言いますね。ですからリセプションはどこだって聞けば当然いい案内もしてくれるわけですが、必ずしも理解されないと、かえって困ってしまうケースがあります。あと例えばクレームなんかもコンプライアンスですね。ですから、クレームって言ってもわからない。あと例えば、マンションですね、家を探していたのにマンションはないのかって例えば英語で言ったとしてもマンションが通じないわけですね。やはりアパートメントとかコンドミニアムという言い方をしないとわからない。そういった意味において、異文化とか異言語、こういったものを一つ知る機会で実際行ってみて経験してみて通じないということが分かると、また新たな、パワーが自分の中に発見できるんじゃないかなというふうに思ったりします。ぜひその機会にも使っていただければなと、いうふうに思います。あとはもう一つ大事なところは治安に関することですね。言葉の次に大事なところはやっぱり治安に関する情報をしっかりとっていただきたいということでございます。特に毎日のように今新聞なんか見ましたけどですね、いろんな事件とか、出てきておりますが、ぜひ、この3つ
3ヶ月以上住む場合は必ず在留届を出していただくというところですね。であとは現地での安全知識の習得ということで、危険地域とか場所というのも常にいろいろなサイトでも紹介しております。その辺を事前に調べていきたいと言っていただくといいと思います。その辺の安全情報とかなんかを知る上ではこの旅レジでこれなんかを自分のスマホなんかで登録していただきますとですね、常に各国の安全情報、危険情報なんかが常に入ってきます。そういうものに基づいて、さらなる詳しい情報を知るということが一つの重要なことですね。でもう一つは在留届関係も ORR ネットというものを使ってやられますと、わざわざ在留交換に行かなくてもですね登録できますので、こういったネットのウェブサイトを使いながらですね、上手なロングステイをしていただければというふうに思います。あとは、医療に関する部分ということでいくと、何しろ予防医学というものが最近よく言われてますけど、ロングステイで1ヶ月2ヶ月長期の1年というふうになりますと、どうしてもやっぱり、既往症なんか持っていらっしゃる方は非常に大変なので、ぜひ予防の観点から、健康チェックをしていただきたいということと、あとは事前情報チェックとしてはですね、この病院の医療施設のチェックとかですね、日本の医師の有無の確認とか、そういうものも、ネットで見ればいろいろと出ておりますので、自分が場所が決まりましたらですね、まずそこを調べていただければというふうに思います。あとは医療保険の正しい知識ということで、見ていただければと思います。これはですね、ちょっと簡単に説明しますと、実際各国いろいろ国が出ておりますけど、ここでどのぐらい医療費がかかるかというところの表でございます。盲腸手術の治療費なんか見ていただくと分かりますけど、ハワイなんかでは256万ぐらいかかります。それ以外にもですね、本当にハワイとかアメリカの場合はですね、非常に高いんですね。で人気先のマレーシアですらですね、盲腸手術の場合で23万ぐらいかかります。でこういったその医療費は日本では健康保険の中で3割負担で、非常に意外と身近なところで安くできるわけですけど、海外に行くとそうではないということをしっかり認識していただいた上で、ぜひおすすめは海外旅行に入っていただくことだと思います。海外障害旅行保険なんか入っていただきますとですね、保証の範囲期間などのいろいろ制限もありますので、ちょっとそういうところもしっかり調べていただくと。最近は特にカードのですね、付帯保険があるから大丈夫だと言ってらっしゃる方も、いらっしゃいますが、実はいろんなカードの場合制約がございます。じゃあ自動付帯だとか利用付帯だとか、いろいろその条件がそれぞれあってですね、必ずしも全部カバーしてくれるというわけではありませんので、ぜひ海外旅行保険というものをですね、入っていただいた上で長期滞在を楽しんでいただきたいなというふうに思っております。あとはお金の管理方法ということでいけば、現地の銀行、クレジットカードといろいろここにも書いてある通りでございますので、ご活用いただきたいな。でロングステージに向けた計画の柱というところをちょっとお示ししていただいておりますが、まず情報を収集していただいた上で、こういった今日のようなセミナーなんかをいろいろ実行していただいたり、あとさまざまなロングステイのイベントもございます。そういったところで情報を取っていただく。あとは自分の場所が決まればですね、そこでネットやいろいろと調べることが最近はできるようになりましたので、ぜひそういうところを調べた上で、こういったそのステップを踏んでいただきたいなというふうに思います。情報収集をしたりですね、情報収集手段をいろいろと理解していただいてもいろいろやっておりますけど、やはりインターネットとかロングステイガイダーからの情報をいろいろ工夫しながら皆さんにお話します。であともう一つは、今日も会場にいらっしゃいますけど、アドバイザーの方々がいっぱいいらっしゃいます。でアドバイザーの方に本当ピンポイントでチェックしていただくというのもいいかもしれません。でこういったことでステップ1からですね、ステップ2、短期滞在をする場合、こういった場合の、情報を収集したりですね、あとは、長期滞在の準備をしたりということも、段取りをしっかり決めていくということですね。それによって、自分の新しい
最後のパートでございますけど、やはり海外で生活していく、長いこと滞在する上ではですね、こういった1番から3番目の部分というものが、重要になりますので、この辺りをしっかりと、調べて、また自分なりの勉強していただいた上で、行かれることが、その正規の道かなというふうに思います。であと最後になりますけど、実はロングステ財団ではですね、やはり海外でやっぱりこういう病気になられた方とか、あとその障害にあったとか、そういうことでお困りの方の声が非常に多いものですから、実はロングステ財団で東京海上日動さんと、今回いろいろ提携させていただきましてですね、受付の時に皆さん配布物の中に入っていると思います。こういうパンフレットが入っていると思います。無駄なく揃った保険が浸透力ということで、これは実は財団と東京海上さんがいろいろと念入りにですね、考えて、本当に必要なロングステイに必要なものだけを特化した、海外保険になっています。ですから通常の海外旅行保険よりはある程度安く、また効率的に、使えるということもございますので、今後ロングステイなんかが決まった暁には、こういったその保険も利用されたらいかがかなと。ただ条件がありまして、これはうちのロングステイメンバーズクラブの特典ということで東京会場からいただいておりますので、実際これを活用する上ではロングステイのメンバークラブに入っていただくということの条件になってしまいますが、ぜひ今後の楽しいロングステイをされる上でですね、一つのご検討の中に入れていただければなというふうに思うわけです。ちょっと時間がオーバーしてしまいましたけど、本日はどうも、ご清聴ありがとうございました。